ご案内とお断りをいたします。先ほど入りました情報によりますと、灰原室生町の間にて土砂崩壊の知らせが入りました。ただいまから現場の係員が点検を行います。そのため一旦上り線、下り線とも電車の運転を見合わせます。お客様にはお急ぎのところご迷惑をおかけし申し訳ございません。また詳しい情報が入り次第ご案内をいたします。本日はお客様には多大なご迷惑をおかけ申し訳ございません。ご乗車ありがとうございます。ただいま一番線停車中の電車は藤山台に急行です。お客様にご案内をお断りをいたします。先ほど入りました情報によりますと、先ほど入りました情報によりますと、灰原室生口大間にて土砂崩壊の知らせが入りました。そのため上り線、下り線とも一旦電車の運転を取り上げます。1番線から内山台急行を発車します。